ましたよ。おめでとうございました。とんでもありません。これが私の仕事なんですから。まだまだお世話させてくれないと困ります。そうそう、オーディションなんですけど、合格するとマニーがプロモーションよりも多くもらえます。マニーが足りなくなったらオーディション、覚えておいてくださいね。あ、それとプロデューサーさん、今週はファンレターが届いていますよ。プロモーションやテレビ出演などでファン人数が増えた時にはファンレターが届くことがあるんです。しかもプレゼントを一緒に送ってくれる場合もあるみたいですよ。これは要チェックです。それじゃあ、お先に失礼します。また来週一緒に頑張りましょう。おはよう。先週はお疲れ様だったね。オーディションの手際実に見事だった。やはり私の目に狂いはなかった。今こそ確信したよ。君ならばやってくれるだろう。ふふ、いきなりだが、君に2人目のアイドルのプロデュースをお願いしたいと思う。いや、何、君ならば問題ないだろう。それに君の活躍次第ではあるが、最終的には君に我がナムコプロに所属しているアイドル13人全員をプロデュースしてもらいたいと思っている。驚くことはない。最終的にはと言っただろ。すぐに13人ということではないのだよ。プロデュースするアイドルを増やすタイミングは君の成長に応じて私が判断する。したがって君は今のままただ全力で目の前のアイドルに集中してくれればいい。うん、よろしく頼むよ。では早速だが、2人目のアイドルを選んでくれたまえ。三浦あずさくんだね。穏やかで包容力もあってスタイルもいい。いや、実に素晴らしい女性だよ。が少々方向音痴で、今日も近所で迷子になっているんじゃないかな。君、探しに行ってくれないか。あら、プロデューサーさん、どうしたんですか、そんな大慌てで。あら、それはわざわざありがとうございます。ちょうど事務所を探していたところだったんです。多分
この辺りの地理はとっても複雑なんだと思います。ところで、こんなところで私に構っていていいんですか？お仕事、お忙しいんでしょ？まあ、そうなんですか。じゃあ、改めてよろしくお願いしますね。目標ですか？そうですね。やっぱり私も女の子ですから、素敵な人を見つけて結ばれて引退して幸せな家庭を築き上げる、そういうことに憧れてしまいますね。とにかく頑張ります。座右の銘ですか？そうですね、腹八分目でしょうか。ええ、そうです。ついつい食べ過ぎちゃいそうになると、その言葉を胸の内で何度も唱えるんです。ひよっことはいえアイドルなんですから、スタイルキープには気をつけなくちゃダメですよね。でもですね、私ナムコプロで一番お姉さんなんです。今から頑張ってアイドルとして成功できるものでしょうか？そうですか。そう言ってくださるとなんだか安心できますね。まあ、素敵ですね。そういうことなら私もお供いたします。おお、戻ったか。新たなアイドルにもきちんと挨拶できたようだね。うん、顔を見ればわかるよ。さて、今をもって君には2人のアイドルのプロデュースを任せたことになる。今後の活躍によってはプロデュースするアイドルの人数も増えていくことだろう。そこでだ、君がプロデュースするアイドルたちのユニット名を決めてもらいたい。もちろんアイドルたちは君のもとユニットとして活動していくことになる。君がつけるべきだろ。
すがだ。これからのナムコプロにふさわしい、実にいい名前だよ君。今日からはこのユニット名でアイドルたちをプロデュースしていってくれたまえ。今後のプロデュース活動だが、一人をリーダーに据え、その子を中心とした活動をしてもらいたい。なあ、リーダーとなったアイドルには常に君と共に活動してもらうことになる。リーダー以外のメンバーには君の采配でリーダーを支えるパートナーとして関わってもらう。まずは最初にプロデュースを決めたアイドルが君のユニットのリーダーとなる。そういうことだ。なお、今週の君たちにはライブに挑戦してもらいたい。ライブやオーディションといったステージの仕事は一人の力で成功させようとすると少し難しくなる。だがパートナーの力が加われば成功しやすくなるはずだ。詳しい話は後で音無君に聞いてくれたまえ。時に助け合い、時に支え合う。一人がみんなのために活動を行う。これこそがユニットの真髄だ。今週も君たちの活躍を期待しているよ。私からは以上だ。それじゃ、頑張ってくれたまえ。プロデューサーさん、2人目のプロデュースおめでとうございます。今週はライブ開催ですね。それではライブの説明をしましょう。ライブはオーディションの時と同じようにお仕事から選ぶことができます。ライブはお客さんを集めてみんなのステージを見てもらうお仕事です。お客さんたちを盛り上げることができればファンをたくさん増やすことができますよ。そうです、ライブはプロモーションと違って一人だとちょっと大変なんですけど、今回からアイドル2人のユニットになりましたから、お仕事にも複数のアイドルを連れて行けます。お仕事によっては参加できる人数が決まっています。今日のライブはちょうど2人ですけど、自由に選ぶときには気をつけてくださいね。きちんと参加メンバーを選んであげないとお仕事に出発できませんから、要確認です。私も行ってきますね。